ハロー、どうも皆様、ピーシーでーす。年末年始のね、ライブの方でも、近畿キッズのね、楽曲、この26年間でどのぐらいあるかわかるなんていう、そんなやりとりもありましたけれども、まあ大体何曲あるってなった時に、およそとか、大体とか、そういった表現を使われることが多いですよね。というのも、まあアレンジ違いですとか、まあ、CD 音源化になっていない楽曲、そういったものがあるので、ちょっと曖昧な表現にいつもなってしまうんですけれども、まあとはいえですよ、近畿キッズって何曲ぐらいあんのって聞かれた時にやっぱパッと明確にこう答えたいですよね。というわけで本日は、最新版2024近畿キッズの楽曲を果たして何曲あるのかを調べてみた。これで誰に何曲って聞かれてもね、ズバンと答えることができますので、ぜひご覧ください。まずカウント方法といたしまして、ソロ曲は今回省いております。あくまで近畿キッズ2人で歌っている楽曲のみとなります。そしてアレンジ違いですね、アコースティックバージョンですとか、ライブ音源、インスト、英語バージョン、何々ミックス、そういったものすべて省きます。もうシンプルに何曲あるのかと聞かれた時はこうお答えください。全部で312曲でございます。1曲目のガラスの少年から最新の、カップリング最後の消えないトーチライト、ここまでで312曲で、ここから先はちょっともう皆さんにお任せしますが、CD になっていない楽曲、これはですね、ちょっとデビュー前の話になるので、すでにちょっと映像がないものですとか、明確でないものもあるので、もしちょっと間違っていたら申し訳ないんですけれども、まあ、私調べでは一応10曲ですね、過去のライブでカバーではなく近畿キッズの楽曲として歌われていた楽曲、まあ、当時のねタイアップについていた、負けたらあかんとか会いたいよもありますけれども、最新だと You というね楽曲もそこに加わりまして、未収録の10曲につきましては、まあ、プラスするか否かはちょっと皆さんにお任せいたします。そしてもう1曲明確に、プラスアルファと捉えるかどうか、これもお任せですけれども、まあ、J フレンズ名義で出した、People of the World というののカップリングに、キンキキッズのバージョンの1秒のオセロというのが入っております。まあ、カラオケとか行く方分かると思うんですけど、結構上の方にね出てくるので、キンキの楽曲というふうにねカウントしてる方も、多いかと思います。まあ、実際ライブでも歌われてますんで、まあ、これプラスしても、いいんじゃないかななんていうふうには思いますが、そして英語バージョンですね、イングリッシュバージョンとしてリリースされたのは近畿キッズフォーエバーとハッカーキャンディの2曲になります。なので、まあ、このあたりまでは312曲に、まあ、プラス13曲ぐらいしてもいいのかな、325曲みたいな感じで言ってもいいのかなと思います。ここから先はかなりディープになってきますが、まあ、アレンジ違いといったものも近畿キッズはいくつかございます。まあ、例えば情熱アコースティックバージョン、愛の塊のアコースティックバージョン、アニバーサリーの 20th メモリアルバージョン、ファミリーのアンプラグドバージョン、道は手塚る夢の花の 20th アニバーサリーバージョンと、まあ、5曲ですね、アレンジ違いといったものが存在いたします。さらに、まあ、歌い直しという表現ですね、リアレンジといったことで、M アルバムのディスク2の方に、まあ、ロックス切ない声に気づいて、このまま手をつないで、雨のメロディー、もう君が愛せない愛の塊、ボニーバタフライ、連類と存在いたします。まあ、ハッカキャンディはもう明確に歌詞が違うので、ここからちょっと除外させていただきましたが、そしてリミックスが違うよっていうのもね、アルバムに入ってまして、まあ、全部抱きしめて、やめないでピュア、2回しましょう。これ2回変わってます。そして僕の背中には羽がある、悲しみブルー、ソリチュード、永遠のブラッツ、そして最近だと関西坊やがね、リミックス変えて 4曲ですね、存在いたしますので、さらにさらに、ライブ音源というのが収録されたこともね、あります。アニバーサリーとシークレットコードの2曲が入っておりますね。そして、インスト、はい、曲だけといったものが、まあ、定番オブキンキキッズ00といったものと、あと、ウォータースクリーンといったものも収録されたことがございましたね。で、ここまで来たんで、もうこれも話入れちゃいますけども、このうちはカバー曲ですね。カバー曲ともなると、一応、まあ、拓郎さんが先に、出してから、近畿が後から出してるんで、この全部抱きしめては、カテゴリーで言うと一応カバーになります。そして、命の最後のひとしずくというね、K アルバムの曲も、これも、山下達郎さんの、カバーといったことで、そして最近だと、グッバイカウントダウン、そして、信じて、もうね、光る源氏と少年隊のね、カバーでございますので、まあ、うちカバー曲となると4曲入っていたといったことでございます。さあ、もうここまでね、徹底してお話しましたが、まあ、これを皆さんがどう撮るかですね。まあ、今回僕は、ソロの曲というのはちょっと除外させていただきましたけれども、やっぱ一人じゃないとか、僕は思うもここに
に入れたいという方はですね、まあ、ここに足していただくのも構いませんし、まあ、僕は未発表の曲10曲と、まあ、1秒のオセロ、英語バージョンぐらいまでは入れていいのかなと思うので、プラス13ぐらい、まあ、325曲みたいな感じで、言っていいかななんていうふうに思ってますが、まあ、何にせよ KinKiKids 名義としては一応、312曲でございますので、プラスアルファは本当皆様さじ加減にお任せいたします。はい、それでは皆様、まあ、またいろいろとね時間があるときに調べてみたいと思いますので、チャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いいたします。